こんにちは、発電マンの岩堀です。皆様からのお便りのコーナーです。今日は、静岡県掛川市笠原様からのお便りです。平成24年7月です。受給電力量が 308kWh、お支払い予定額 14,784 円、7月の発電量が 625kWh でした。メッセージをいただいてます。立派な字ですね。本年は特別蒸し暑いように感じられます。我が家には老人がいるので一日中防湿をかけています。健康第一だから仕方ないと考えています。発電が我が家でできていると思うと嬉しく思っていますといただいてました。ありがとうございます。お年寄りがいるとね、本当に湿度がたまらない、大変ですよね。ぜひコントロールしてください。またお便りお待ちしております。太陽光と蓄電池のことは発電マンにお任せください。詳しくは発電マンで検索してください。LINE もやってます。お気軽にお友達登録してお問い合わせください。